はい、どうも、スケです。スプラトゥーン1やっていきたいと思います。前回高評価1000超えました。ありがとうございます。今回もね、高評価1000目指して頑張っていきますので、皆さん高評価よろしくお願いします。今回使うのがですね、スプリンクラーでこうスペシャル貯めたりして、トルネードぶっぱ戦法ですね。トルネード BUP 戦法いきますんでね。よろしくお願いします。スペシャル増加量でいきますんでね。安全と巻きが。いきます。さあ、やっていきましょう。ガチリアのモンガラキャンプ場。さあ、BUP。トルネードぶっぱしまくろ。何発撃てるかな？何発撃てるんですかね？まずは、これはまあ、こっち、ここから行こうか。ここからも繋ごう。ここから行って、いきなりトルネードと、この裏で。安全に。向こう側のエリアに向かって、安全にトルネードと。自陣はまあ、塗っといて。やべ、ここ落ちたかんぞ。向こう側エリア、奥方向、トルネ。敵炙り出す。やべ、うわ、うわこんなとこでやられたまるかよ。信じられへん。まあ、まともに打ち合うっていう手もあるな。追い込まれたんやったら。追い込まれてきたらまともに打ち合おう。やるやんけ。どれ？ダイレクト攻撃。え、これ無理やな。もう、あれや。右だから行くしかないわ。お正面だから厳しい。手を。あ、これはね、ザップやから打ち勝てます。なぜならザップだからです。よいしょ、そう。これザップやからね。ブッパ。奥側エリア。ザップって強いからね、ダイオウイカに対して普通に打ち返せるって。お、倒した。やった。これよな。さあ、これで落ち着いたんやったら、一気に上がる。スプリンクラーでも貼っとく。まあいいか、スプリンクラー適当に貼っつけとこう。スペシャル貯めてくれるんで。味方おるか、味方。二人で打ち合おうぜ。うわ、うわー、なんでここでやられんだよ。何そのショット。96か。やるな。今のやられたらもったいないな。なるべく生き残るのが仕事やからな、やっぱエリア。生き残ってスプリンクラーと一緒に共存していかなあかんから、やっぱり。さあ、いい感じやね。ただ向こうに人おらへんからすぐ止まっちゃうね。向こうに人を送り込まないと。カウントがすぐ止まっちゃう。さあ、一人。スプリンクラーダイレクト叩く。味方と一緒に打ち合いたい、これ。手伝って。ナイス。トルネード行く？トルネード行こうか。奥側。相手の逃げ道に打った、今。画面見て。当たれ。当たれんか。まあ、でもいい感じか。スプリンクラー直接攻撃。さあ。うわぁ、どうしよう。俺も行こうかな。うわ、自陣がやられてんのか。珍しいな。潜伏で行くわ。おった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 。ほらー、まだもう一人おんな。ナイス。スプリンクラー行ってこい。オッケー。ここ飛びたいけど、飛び、な、みやみか、ひこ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 。飛ばなくてもいいわ。さあ。ここ居座るか。バレへんやろ、さすがに。オッケー、怪しい。ここの怪しいはまあ有効やろ。あー、見ようか。止められんな。終われ。うわー、そうやんな。そう、ワンチャン終わらせるがために突っ込んでんけどな。終わりませんでしたね。さあ、ボムいっぱい飛んできてんな。させるか。させたか。とりあえずエリア取ろう。うわあ、スプリンクラー壁やってこい。壁裏なら仕事できるやろ。ナイス。さあ、トルネード BUP 戦法行こう。相手の壁裏に対してか、微妙やな。ここでいいか。かっこ。エリア方向行ってきます。炙り出す。さらにはスプリンクラー直接攻撃。後ろ来るかな、これ。来てる？ではないか。危ない。スプリンクラー直接攻撃いい感じやね。折るだけでほらめっちゃ仕事してるでしょ。さあ、味方打ち勝てるか。打ち勝っていく。サリア確保ナイス。いい感じか。さあ、また一人入選してきてんの。気づいてないふりしとこう。決め。よっしゃー。気づいてないふり戦法です。スプリンクラー罠来てる。ナイス。味方がね、いい感じにキープしてくれてるわ。頑張れ頑張れ。こっから向こう行くのむずいもんな。これもう勝負決めに行こうか。終わらせよう。味方か。ここはもう決めに行っていいと思うわ。この辺で、いやらしくこう居座るわ。無茶しない。うわー、まあ、これで終わりやからいいねんけどな。はい、OK ですね。まあ、これはね、トルネード BUP というよりかはって感じやな。味方が強いだけっていう。ガーチリアの
ネギトロタンこうやっていきましょう。ここはもうスプリンクラー強いはずと思ったけど、チャーニーは厳しい。チャーニーチャーニーか、まあ、逆にじゃあ塗り合いに持ち込むか。チャーニーチャーニーやからもう塗り合いで一気にもうトルネードとかで長期戦に持ち込むか。どうしようかな、この辺、この上の方にね。でもチャージ当たるよな、あれチャージャブジ当てられるよな多分。うわー打ち合うかこれ、まともに。よいしょ、一回帰ろう。一回ちょっとトルネ行きます。トルネード BUP ちょっと奥側、エリア奥に打つのがやっぱね強いですから。よしよし、当たった。ほらエリア奥にやったら敵もおるからね、いいのよな。エリア奥へのトルネはなかなか強い。さあここに回復しましょう。さあマーキングガードついてるから俺。おい、マーキングガードついてるのに長くねえか。あんま意味ねえじゃんそんなんやったら。マーキングガードもうちょいすぐ解除してよ、せめてギア積んでんねんから。カッコン、トルネードぶっぱです。スペースをトルネードぶっぱ戦法やからね。お、まあ打ち合いに持ち込んでもいいかもしれんけどな。これ後ろ来るかな。トルネ、うわ帰ろう。カッコーン、ギリギリ、危ねえ。かっこいいな今の演出、演出かっこよくなかったよな。やられるかと見せかけて大丈夫っていうね。さあまたスプリンクラー提供しましょう。あーなんかおんのか、了解。さあこの辺、よしトルネード行こうか。トルネード BUP ちょっと奥側、エリア奥。どう刺され、あー切るならんか。ハイドラとのにらめっこ、はぐれっこはもう嫌なんだ。ハイドラとのにらめっこ、あぶね。よいしょ、ナイス、チャージャー打ち抜いた。そこを見てオーバーラップ、よいしょ、オーバーラ、もう攻めようか。いや飛んでいきます、カコーン。よいしょ、よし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 。さあマーキングガードついてるからね俺。スーパーセンサーに対してはちゃんと耐性があるから俺、任せてくれ。潜伏で行こうか、バレてないやろ。吐いて甘めに入ると思うからそれを待とう。よし、ハイドラか、これはもう帰りますぜ。カコーン、これがいやらしい作戦なんだな。俺として生き残るのがあの作戦やから、別にあのハイドラとダイレクトやり合う必要ないから。さあでも味方やられてんな、この辺誰かおったんかな、侵入者あんのかな、大丈夫か。よいしょ、さあ帰り道、パトロール部隊みたいな感じやもんな。今回チャージャー戦やからなるべく生き残れるかどうかなんだろうな。スプリン、さあメガホンイレイ打ってくれてんのか。ホルネこれどうしようかな、ちょっと今パッと見てるんですよね、この時パッと見てどこに打つか考え中なんで止まってるわけではないです。行こうか、カッコン中央。あーでも倒してくれたな、すでに倒してくれとった。無駄打ちになったな。さあこっちサイドからスプリンクラーまだ生きてんな俺の。さあハイドラ狙われている、ここは帰ります。この角を生かして、うん、なるべく生き残る。スプリンクラーが仕事してくれるから生き残るだけで。オッケー、ちょうどいいタイミングよ、スプリンクラー。オッケー、ナイス。さあガージュリアのネギトロタンクをやっていきましょう。さてハイドラとかチェリー、うわーチェリーの強そうやな。このゲームチェリー見たら強そうやんってなるような、大抵強いもんな。チェリーって武器がやっぱ優秀やからね、シールドで射程長いしバリアもあるっていうことでですね、なかなか優秀な武器やんで、これまず初め取るねでいいと思うわ。奥側へカコン、さらに俺も合わせて入線。さあここはんーいやーん敵が多いよ、やばい、うわー疑惑の少し、うわー敵が多いね、まあしゃーない今の。さあまたトルネードビッパしていきたいな、ビッパ BUP 狙おうか。よし行こう、エリアへゴー、伸びろー、ここ来るよな。
なんでや、敵多くね。敵多い、ハイドラもうここまで来てんねんけど。やばい。エリア一回取ってくれるかな。ナイス。カモン言うてるけど、すごい位置にハイドラおるからね。味方のノバがエリア塗ってくれたね。ここは段差で逃げて。さあ、チェリーどこ行った。あ、まだおるな。うわ、お互いダメージか。ここはまあ、スプリンクラーで様子見て。まあ、真っ向勝負、こっちが、ね、不利受けるからね。バリアで突貫返す。ちょっといたずら入れるわ。よいしょ、OK。ナイスナイス。よし、上がろう。スプリンクラーセットオン、後ろ来てんな。味方か。味方ならいいが。トルネード直接攻撃。くらえ。あそこ直接入れます。ビーム。避けたらと。やるやんけ。普通によくできよったな。帰り道塗っといて。まあキープで勝ちやから、ここはちょっと前々で。できれば頑張りたい。落とせ。よっしゃ、よっしゃ。オッケー、なんかあった。よし。ラッキー。落とせ。うわー、無理か。落とせになってまう、この前と。いけ。うわー、やばい、これ。いや、突っ込みすぎたんじゃん。終われ。あ、ナイス。ナイス。ガーチェリアのネギトロタンクをやってきたと思います。さあ、ここ強そうやな。おー、相手も強そう、なんか。ちょっとメンバー揃ったんじゃん、今回。さあ行きましょう。エリアが左側のパターンやね。了解。これね、右左あるからね、やっぱり有利不利もあると思うんだよな、それはもちろん。うわ強い。何やこれ、何も当たってへんのにやられてんけど一瞬で、まあパターンで当たったのが運よく。まあトルネードぶっぱ戦法やから無理せたらあかんな、やっぱり序盤やられたらもったいないわ。とりあえずまあトルネード打とう。了解。まあここで打つわ。うわ、なんで、なんやは、なんかおったし。そんなとこまで来ると思わへんよな。まあ、ガロンに関しては大王出したらいいから。あ、ガロン、あれ？ガロンじゃなくなってる。よし、味方結構打ち勝ってくれたな。ナイスナイス。ちょっとびっくりしたけどな。ダイレクト取るね。敵狙い。ダイレクト取るね、追い込み。やばい、手ようか。ここは俺が。やろう。もう一回来るか。ナイス、よかった。なんでこっち勝っていく。ほら、取れねえか。取れの追い込みか。うわー、さすがに追い込まれたな。取れね、やっぱな、追い込みでも強いよな。離れないとあかんからな、トルネードから。オッケーオッケー。さあ、またこっちもトルネで返していきたいね。スペーゾーの力でスパショか、相手。さあ、スパショじゃないか、大丈夫か。相手スパショ奥側か。奥側家康やな。そこ内側打つわ。味方のとこ敵3人固まってる。そこに打った今。助けるためのトルネード。味方ヘルピングトルネ。まだおるよな。そうそう、分かってる。オッケー、分かってるで。うわー、でもエリア確保はまあ一旦ありがとう。でもまだ温度。そう、トルネはエリアだけに打つもんちゃうからな。そう、固まってたらそこに打てばいいから。トルネード BUP ですから。ほっ、うわー、言ったか。まあまあ、まだおるぞ。まあ味方も上がってるもんな。お互い相手も上がってくるし、味方もエリア内上がってるし、すごい戦いやなこれ。どうなんだろう、どうなる。とりあえずスプリン、この付近におるはずやねんけど。まあこれまた速攻詰められんねやろな。やべ、またガロンのまぐれショットでやられる。スプリンクラーカード、オッケー、でかい。ダイヤ沸かしたわ。迎え撃つの、うわー、マジか。なんかグワーン来たな、イカ速で。さ、味方奥側で攻めてんのもな。お互い攻めっていう感じで。取るね、行こうか。これね、ちょっとぶっぱしなあかんわ、これ。なんとしてでも。行くわ。行ってこい。味方助けてくれ、トルネード。行ってくれ。
うわ、そっちに逃げたか。手多いか。ここは抵抗。お、ナイス、ナイス抵抗。しかし、食い棒でやられる圏内。逃げろ、逃げろ、逃げろ、逃げろ。よく抵抗した。オッケーオッケー、よくやった。うわ、全員やられよったわ。この場合はどうしたらいいんやろ。お。まあまあ、一回は外回そっか。オーバーラップするわ。全員前上がってきてるから、相手が。トルネードぶっぱ。それでも厳しい。とりあえずオーバーラップで敵陣から攻める感じでいくけど。お、裏取りから一気にエリアを占領。敵もおるはずやねんな、後ろに。おらんか。おるよな。ほら来た。これおるよな。よいしょ。手多いか。割れてないな。スプリンクラー直接攻撃じゃん。カコーン。危ねえ危ねえ危ねえ。よいしょ。トルネードビーム。いや、いい勝負してんな。倒せ倒せない。めちゃめちゃ勝負内容はいいねんけどな、勝ちたいよね。敵多い。ナイスセンサー。倒せ。当たれ当たれ。うわー、ブチブチ当たってんのにな。倒しきれないでいく。ここ打ち勝たないと勝たれへんの。よいしょ、ナイス。カッコン間に合ってくれ。よっしゃ、ナイス。すごい粘り勝負やった。ガージラのネギトロ3個やっていきましょう。さあ、竹か。さらにジェットスピーナーとかやね。怖いね。とりあえずまあ行こう。左エリアや。左エリアスタート。まあ、まずはちょっとトルネードから入ろうか。無理せんとな。この辺からちょろちょろちょろって濡らしてもらって、トルネードいきます。カッコーン。よいしょ。さらにスプリンクラーの混ぜ込み。あれ倒せるぞ。オッケー。倒せそうなやつおったらもう突っ込んでいいや。 な最低限相打ちやもん、それでな。もし相打ちにされても一人倒してたら大丈夫やろ。うわーん、嫌だよ。早く倒して。それナイスナイスナイス。さすがにそれびっくりしたわ。ドキッてするような、いきなり撃たれたら。シャーシャーにいきなり撃たれてわからね。びっくりした。ドキッてなった。ほんまにびっくりになったわ。驚かせやがって。トルネードどこ行こうかな。え、まエリア内行こうか。よし、プッパでガオースプリンクラーセットオン。さあ、味方強いね。塗りができるから壁とかね、塗っといて味方動きやすく。さらにはもう一個進撃やな。ここはラインを下げる必要ないですから。知らん顔戦法。チャージャーにバレたな。これは無理や。チャージャーに見つかってしまってはもうどうしようもない。ジェットスイーパー。よっしゃ。やべ、なんか撃たれてる。スプリンクラーガード。ダイレクトスピナーにアタックス。オッケー。チャージャーの壁を、よし、壁を使って隠れる。さあ、マーキングガードありますから。よいしょ。スプリンクラー直接攻撃。甘いぜ。うわ、終わり終わり終わり。これも終わり終わり。オッケー、ナイス。さあ、ガチリのネギドロ炭鉱いきます。さあ、エリアは左か。まずここら辺にスプリンクラーピコッと置いといて、スペシャルを貯めてもらう。じゃ、逆方向から行こうか。スプリンクラーほんま強いな。ぐわーって溜まっていくもんね、スペシャルが。オッケーオッケー。これでカコーン。あえてのエリアじゃない方に打つっていう、うん、この味方を手助けするためにね。まあ、結局味方が強かったから別に意味なかったですけどね。サリニューセン行こうか。大丈夫か。うわー、ごめん、やられてしまったよ。
行こう。さあ、トルネードウッパー戦法行きましょうか。トルネード BUB で、スペーゾ。お、いっぱいおる。いけー、すごいいっぱいおるぞ。いけー、いっぱいおるぞ、トルネード。避けられるかな、避けられている。あいつバレるかな、バレへんのじゃ、下手したら。バレへんよな、オッケーオッケーオッケー。全然気配感じられてないから。うわあ、まあまあまあ、なんでなんでこれで味方がスリーダウンやね。逆やろ。なぜか味方スリーダウンっていう。まあ、カウント取れてるからいいけど。びっくりやわ。こんなことあるんですね。まあ、ザップやからね、ほんま、弾集まるから強いよな。お。スプリンクラー。さあさあさあ、センサー来たか。でも俺はマーキングガード搭載やから。もちろん、すぐに、ピロン、全然すぐじゃないっていう、ね。全然ガードできてへん。マーキングガードってほんまに言うんか、それ。ガードしきれてへんけど。なあ、ガードできてへんよな。さあ、ここは一回覚悟許して、ペナルティ食らっていく。マーキングガードなんやったらさ、もうちゃんとカットしてや。意味ないよな。全然ガードなってへん。ちゃんとガードしてくれんと。ギアの意味ないやん。ガードできてないってことですから。うわーなんか俺し、うわー、ごめんごめん。おー、相手スタートダッシュのギア積んでんねん。さあ、右から進撃してくるから、それを俺が止めに。あ、またマーキング始まった。早くカットして、マーキングカットして。いや、これでもこれ刺さってんな、巻き側が。まだおったんか。オッケー、ナイス。よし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 、スプリンクラー行こうか。はい、大丈夫か。手助け行こうか。ねえ、それトレーの BUP、 どっかエリア外方向。どこに打ったか分からへん。あっち行ったわ。適当に最後打つっていう。はい、ありがとうございます。ガージルのネギトロ炭鉱をやっていきましょう。トルネード BUP ですよね。打っていけるかどうかですよ。ほら。さあ、エリアが右側にございます。さあ、相手なんか一人おらへんな。イケボチャしたか、回線落ちたか、どっちでしょう。あ、イケボチャしたんや。カッコン。騙されたな。俺はもうそこにはいない。よいしょ。撃たれきたからね。速攻変えるという手がありますから。さあ、乗り込みが俺を封鎖する。どうしようかな。トルネ。トルネ入れようしよう。カコーン。さあ、ここからそろそろ入選してきてもおかしくないが、ここから入ってくるやろ。ほら、おるやろ。俺らのおかしいやん。さあ、マーキングガードありますから、これはもう強気に。ここでスリングル張ったろ。エリアじゃない方で強気にトルネード貯めるわ。これめっちゃ溜まってる。これでもグワー塗って、トルネードブッパ、エリアじゃない方、エリアじゃない方にトルネード打って、こうこっちももう占領していく作戦です。よし、いい感じ。バケツに墓穴掘られるぞ。スプリンクラーダブルス。オッケー。おっと、危ね危ね。さあ、マーキングカット。ここは僕に任せて。誰か！カッコーン！アウト。今ので止めたらかっこよかったのにな。やられちまったぜ。今の飛びたかったぜ。まあいいだろう。侵入者、あ、まあまあまあいいや。あのバケツどう来るかな。潜伏で倒すわ。このスプリンクラーおとりに。はい、スプリンクラーおとり戦法です。人間なめんじゃねえくらい。これで OK。 スプリンクラー、よし。あ、なんか来たな。囲んでもいいな、これ。囲んでいいや。 OKOKOK。 スプリンクラーだけ掘り投げてきてるあるから。あ、スプリンクラー壊された。そこにおんねんな。じゃあ怨念をかけるようにスプリンクラー打ちます。うん、微妙。できれば締めたいけど。よいしょ。当たれ。当たらないでいく。しかも味方に狙われたぞ。これを一回逃げよう。味方復帰待ちやな、これ。ここ
こっ、トルネードボンバー。でもこれでも厳しいか。味方がね、やられたら意味ないですからね。味方とトルネード合わせて強いっていうゲームですからね。とりあえずスプリン詰めよう。ナイス、耐えた。危ね、一回逃げよう。 BUP カコン、突っ込めねえんだな。よいしょ、こっちから行くとかの方が賢いかも。イン回復しながら潜伏でもいいか。バレてるかな。やべやべ、これ帰ろう。スコーンこれ好きやな俺。まあでもやられるよりいいからね。二人来られたらあかんから今。うわ、ダブル取れねえか、強っ。よいしょ、うわちょっとインカイクしよう。うわ、エラが来たぞ。うわー、カッコンできなかった、ごめん。今のカッコンからのトルネードしたかったのにな。ごめんね。まあまあまあ、しょうがない。まだチャンスある、味方が頑張ってくれてる。メガホン入れ、ほっ、トルネードぶっぱ、ビーム食らえ。よし、一回リア取ろう。ナイス、とりあえず繋いだな、バトン。無駄やられがもったいないのと、あと相手がトルネード持ってるっていうのもやっぱ難しいところだな。スプリンクラー直接攻撃で炙るっていう。うわ、トルネードか、帰り道があんまない。うわー、強い、チャージうまい。あれ、あそこで死んどられたらもうどうしようもないもんな。さあ、頑張ろう。チャージャーなの定位置はマジ厳しいぞ。潰せんのか。俺はスプリン提供しといて。ああ、もうだから俺狙ってないのに撃たれてんけど。サンスコ強すぎやろ。さあ、時間がない。ラストじゃあもう、ああ、無理か。ラストエリア内粘り込みとかで、どうか2かなるかどうかやけど。ほっ。チャージャー怖い。とりあえずエリア取ろう。延長しなあかんから。よいしょ。カウントストップス。とりあえず、チャージャー圏外から立ち回って。よいしょ。カプセル撃ちます。はい、さよなら。でもカプセルから勝ちちゃう？うん。最後、取れ。よし、勝った。OK。それではご視聴ありがとうございました。